やべ、カメラ壊れちゃう。はい、どうも、ケンジです。今日の企画は、こちら。マリオ第2弾を作ってみたいので、作っていきたいと思います。それでは、やっていこう。はい、完成しました。それでは、完成した動画を、どうぞ。さあ、始めるざますよ。いくでです。どうでしたか？よかったら、感想もコメント欄でよろしくお願いします。他にもやってほしい企画があったら、コメント欄でよろしくお願いします。それでは、また次回の動画で会いましょう。バイバイ。